来たのは31年ぶりじゃなくて、その間にもカフェイベントとかいろいろあって来てるんですけれども、すごくこう増えたって思います。ビルの数が。クリーミーマミについて言うと、香港からいつも日本の展覧会にグループでいらしてくださるファンが、ここ何年くらい10年くらいなんかたくさんいらっしゃって、とてもなんていうか私の励ましになる、日本だけじゃなくて海外でも人気があるんだなと思って嬉しかったです。それさすがにそこまでは覚えてないんですけれども、いつの間にかファンにお子さんを連れてサイン会にいらっしゃったりするようになったんですよ。それがやっぱり時間がこうだっていうことだし、あとそのだいたいお母さんがお子さんを連れていらっしゃるので、4歳から45歳ぐらいの方がいらっしゃるんですよね。ここがすごくこうカラフルな夜景にするから、そこでそのバッティングしないように色を選んだ。ユーについて言うと、本当に小学生の女の子なんで元気な、そのユーが変身してマミになるとは、自分がずっと好きな大友くんがこういうタイプの女の子がストライクだろうなっていうふうに思ってる姿なんですよね。大人になってもユーはマミにならない。私が自分で作ってたことも、今忙しくれないんですけど、自分でアクセサリー作っていうのもあります。アクセサリー自作の持ってこようと思ってたのに、荷造りで忘れちゃったの。荷造りの時にお家に忘れちゃったの。何かやってほしいんだけどね。なんかね、作品を布川さんが大事にしすぎて下手なことできないっていうので、みんなこう作品の価値をかえって損なうことになったらどうしよう、プレッシャーを負って作れない。今回はもう本当に準備も半年かかったし、すごくこう大変だったのでしばらくはちょっとお休みで。だってこの後イタリアともう一カ国回るんで、今年はそれで大阪でもサイン会あるんですよ、年内。そう、全部年内。昨日言ったことだけど、家族旅行で香港に昔来たことがあるんです。イベントのずっと前です。31年前のもうずっと前に、家族で正月に香港に来たら、電気屋さんの前、そうクリーミーマミーの第1話が流れてたんですけど、全てのモニターがクリーミーマミーだったという、すごい印象的なことがあったので、その時から香港クリーミーマミーの関係っていうのは縁があったんだなと思います。そして今も変わらずこうして愛してくださっていることを大変嬉しく思っています。